くて思いをいつもありがとう。誰に？良かったです。どうですか？絵的には問題。はい、じゃあ今のにしましょう。いいよ、なんか照明が当たってめちゃめちゃ映える。いい感じです。これ以上撮るとびちゃびちゃになっちゃうんで。リハーサルお疲れ様でした。お疲れ様でした。今回10ヶ月延期になったデビューライブ、いよいよですね。はい。今の気持ちを教えてください。さっきまではめっちゃ緊張してたんですけど、リハーサル終わってやっぱりステージ立つの楽しいなっていう気持ちの方が強くて、今興奮状態、すごい楽しみでしかないです。今回のステージの見どころは何ですか？今回は踊って歌うというのが初めてのチャレンジなので、より表現力っていうのが磨かれたんじゃないかなと思ってて、そこに注目してくれると嬉しいです。今日見てくれているファンへのメッセージをお願いします。はい、今日はデビューライブ I will with love 見てくれてありがとうございます。10ヶ月間延長したけど、その間も応援してくださったみんなのおかげでやっとライブができる環境になりましたと思ってます。本当にありがとうございます。ぜひ楽しんでください。今回海外のファンの人にも生配信で見ていただけます。はい、海外のファンにもメッセージお願いします。はい、ハロー、インスタグラムでいつもメッセージをくれてありがとうございます。直接日本でに来てもらって見るっていうのは難しいと思うんですけど、画面越しで私も全力で歌を届けるので楽しんでいただけたら嬉しいです。 Thank you, see you soon。 見上げたいか、左手にしますね。ああ、お願いします。ああ、はい、はい、一番はい、次私めっちゃ強く。じゃあ二人で。はい。わあ。なんやねんこれ。
チェミックとしてデビューする前にですね、なんかどういう風なソロアーティストとかソロのアイドルとしてやっていこうかなって悩んでた時期に、本当はシンガーソングライターさんみたいな感じが一番浮かんでたんですけど、でもなんかよく考えたらギターじゃなくて歌の次に頑張ってたのダンスだなと思って、可能性があるなら自分の強みに変えていきたいなっていうので今のチェミックができつつあります。この後はゆるーく楽しい曲になっているので、もっともっと楽しんでいけるんじゃないかと思ってます。早速2曲続けてですね、聴いてほしいと思います。パパパパ、キーワード探せよ、あって気分下がる時もあるな、流行ってる服は腐るほど着てさ、分かってるミーハンなだけなんだ、 Just one, you want、 もっと好き勝手に行きたいし、フレッシュスタート、 I like race、 叶うならパラレルワールドの世界、 Don't mess with me、 チェック、また去年みたいにコロナで何ができるか分かんないなって考えていた時に、みんなにどうやって音楽を届けようかなとかいろいろ迷ってて、実はこの度チェミックの公式ファンクラブをスタートします。はい、名前はですね、ドルルルルルルチン、チェミサーズです。チェミサーズ知ってる通り私の由来がキャッチミーイフユーキャンの頭文字を取ってチェミック、捕まえれるもんなら捕まえてみなさいっていう曲なので、みんなは追いかける人ってことで英語にしてチェイサーズ、チェミックとかけてチェミサーズなので、これからちょっとチェミサーズになってほしいなと思ってます。でこの後歌わせていただく愛をっていう曲は、もともとコロナの前にできてた曲なんだけど、私がみんなのことを応援するよっていう思いで作らせていただいた曲になってます。なのに、まあ、1年経って逆に私以上にみんなに支えてもらったなって、すごく感謝の気持ちが強い1年経って、全く同じ歌ではあるけど意味の変わったとても大事な曲になりました。はい、まだねこの先どうなるかっていうのもわからないけど、私はまたこうやってステージに立てる機会っていうのがあれば愛を持ってステージに立ちたいと思うし、みんなのことを、まあ、音楽を通して笑顔にさせてあげれたらなと思います。それでは聴いてください、愛を。思いをいつもありがとう、 oh, oh, oh.
今日もいつもの月曜日、なんとなく未来予想できちゃう毎日。つながる安定でも心は不安定。自分のゴールってなんだっけ。ああ何も考えたくないよ。ああだけどそれじゃ嫌なんだよ。そんな声が聞こえた気がしたの。愛を君にあげたくて、一人でここへ震えないで、迷わずたどり着けるように、私はここで歌う。昔の夢見た地点もう霞むんな。こんなもんだっけ、こんなはずだっけ。怖くなるんだよたまに。ああ、考えすぎて終着点はこう、こんなのそっと教えてよ。ああ、どれも嘘に思えてくるよ。ああ、でもね、わかってるんだよ。そんな声が聞こえた目の前で、思いをいつもありがとう。私を見るその心が、ありがとう。本当に今日はデビューライブ愛を with love 来てくれてありがとうございます。またここからリスタートしていきますので、みんなついてきてください。さあ、ここからリスタート。弾けるポップアーツを包みきれないオブラ、目にしたとこから真っ赤なハートボン。目の当たりに現実、頭パニックさ連日、求めちゃおうかな現実。それじゃ満足できずに全人海、その景色見たくてまたトライ、またとない人生にバタフライからのグロールでゴール。甘くない甘辛いくらいがちょうどいい。始めたのは今年、同じ C でも好きなのビタミン C、 さらに味噌の香りをちょい足し、ワインで乾杯。やりたんない、だってわがまんま末っ子好き放題。君の足引っ張りたくてしょうがない、もっと夢中にさせるから。会場絶妙なスピードで、冷やから出るまで走り抜けるから、同じ色した風船なしじゃ、どこか泳いで飛んできそうな、そんな実際挑戦者表現者。ほっとした瞬間が心地よくて、何度も繰り返す塗り替える。 Your life story、 本当はそばにいる自由人、悩まされてる県民に Sorry、 過ぎ
去る景色はスローリー、何度も巡る脳裏に可能性ならば No Limit。 東急最速なスピードで朝から夢でしょう。私がすごく楽しみにしてました。本当にありがとうございました、はい。この後ですね、せっかくなので記念撮影をしたいと思います。はい、じゃあ私が声掛けします。ちょっとまだみんな会員じゃないけど、いきます。チェミーサーズ、雨か今日もいつもの月曜日、なんとなくは未来予想できちゃう毎日、つながる安定でも心は不安定、自分のゴールってなんだっけ、ああ何も考えたくないよ、ああだけどそれじゃ嫌なんだよ、そんな声が聞こえた気がしたの、愛を君にあげたくて一人で凍え震えないで迷わずたどり着け、昔の夢見た時点もう霞むんな、こんなもんだっけ、怖くなるんだよたまに、ああ考えすぎて終着点はここなの、そっと教えてよ、ああどれも嘘に思えてくるよ、